ジョニーウー。ハロー皆さん、ジョニーです。やっと、三浦朝日のガチャが来ましたので、早速ガチャを引きたいと思います。で、まずはですね、ガチャチケットをどんどん消費していきますね。ローディングがないから、どんどん飛ばしますね。で、今回もローディングなしか。ちなみに、この動画の時点で、すでに彼女の変身シーン、マギアとドペル、あと、バトルモーションか。全部アップしてるので、まだ見てない方はぜひ見ておいてください。天井まであと60連で、ローディングもないんですね。今回、ん?ちょっとおかしいね。天井まで残り50連なんですけど、一応星4の魔法少女が来ましたね。青が来ましたね。青は確か有料席で買ったんですよ。まあ、いいや。どんどん引いていきますね。チケットもなくなったので、ちょっと石で引いていきますね。とりあえず、次の100連を目指します。で、残り約60連。残り約50連。きついね、これ、ローディングは全然来ないね。次もローディングなしか。で、天井まであと30年ぐらい。で、これも外れ。で、今回も外れですね。これも外れですね。残り2連で天井ですね。ちょっと単発でいきますか。で、残りは天井はどうだろう。お、ローディングが来ました。多分朝日だと思いますね。あなたの家に変化が起きたみたい。なんだろう、闇属性ですね。朝日ですね。これほぼ朝日確定ですね。闇属性所持してない魔法少女はほぼいないと思います。確かいないと思います。やっと来ましたね、朝日は。可愛いっすね、彼女の変身シーンは。で、次はちょっと彼女のセリフもちょっと聞いていきますね。お初にお目にかかるであります。我は三浦朝日。140年ぐらい。実家が漁師業を営んでいるゆえ、狩猟についてなら何でも聞いてほしいであります。皆さんのガチャは順調でしたか？よかったらコメントに書いてください。